ベルト移動なんじゃないかと思うんですけど、なんと表現していいのか、死闘と言っていいのか、いや本当ですね、意地と言っていいのか、違う意味で大変な試合になりました、ね、過ぎましたねやりすぎました、はいはいはい、30分を超えるネバー無差別級、いけるのか、行った方が勝てる、行った方が勝てる、行った、石井が行った、だが石井膝を痛めた、ゴールに行けない、ゴールが遅れた、ゴールが遅れたが入った、岡田和親、田中史、石井智弘組7度目の防衛に成功です。いやすごいチャンピオンチームだこれ。ニュージャパンワールドナウということで、本日は12月22日後楽園大会でした、ゲスト矢野選手でした、ありがとうございました。ありがとうございます。まずはメインイベント、はい、とんでもない試合でしたけれども、とんでもなかったですね、ネバー6人タッグの、はい、タイトルマッチで、はい、岡田和親、田中史郎、CC 友廣組がユナイテッドエンパイアの、はい、グレートオーカン、ジェットブ、ペナレ組を挑戦を引っ掛けて7度目の防衛に成功しました。いやすごかったですね。いや何度もねベルト移動なんじゃないかと思うんですけど、なんと表現していいのか、死闘と言っていいのか、いや本当ですね、意地と言っていいのか、あのエンパイアの意地もだいぶ見えたというか、いやすごかったと思いますね、そのユニットとしてのね、あの誇りにかけてベルト取るんだっていう戦い見えましたけど、はい、まあ本当にあと一歩のところで、そうですね、いいところでやっぱこう助けに来るっていう、はい、岡田選手が立ち戦って、はい、田中選手が立ち戦って、石井選手が仲間の思いに応えるというね、はい、理想的な塗料なんじゃないかなと、そうですね、いうふうに思うんですけれども、どうですか、ね、矢野選手、これがね、今年最後の新日本プロレスタイトルマッチだったんですけれども、はい、来年以降、このチームに勝てる塗料っていうのが、どこで現れてくるのかな、いや、なかなか思いつかないなというか、もうね、調整もしづらいベルトになってきてるなって思いましたね、はい、見て、はい、ほとんどのユニット、もしくはね、もう AEW のジョン・モクスリーまで使っても取れないベルトなんで、はい、どこがこのストップをかけるのか。それも来年の楽しみです、一つの楽しみになりますね、はいはい、そしてその試合の前に行われたですね、はい、KOPW 争奪戦、はい、これがまあ大変な試合になりまして、そうですね、ちょっと違う意味で大変な試合になりました、過ぎましたねやりすぎました、はいはい、太一選手が金丸選手とのウイスキーボトルラダーマッチを制して、はい、今年の KOPW 覇者に、はい、輝きました。まあ、なんといっても大量のウイスキーをね、持ち込んだハウス・オブ・トーチャーが、最後はそれに補欠という形で負けてしまったんですけど、もろかぶると、はい、いかがでしたか。いやまあ、でもその太一の粘りがすごい見れて、ね、まあ、トーチャーはもう、案内じゃ出てきましたし、はい、まあ、そのウイスキーの量が尋常じゃなかったから、あんなのは僕でも飲めない量ですから、あのぶちまけられて、はい、試合後、いわゆるマットが、はい、張り替え直すという作業まで、ハプニングありましたからね、ハプニング、いやもうなかなかハプニングだらけ、だらけのタイトルマッチだったんですけれども。はい、まあ、ともあれね、KOPW はこれにて、一回リセットと言いますか、そうですね、2024年はまたゼロからのスタートになるので、はい、どうなるか楽しみ、そうですね、これも楽しみですね、矢野選手ももちろん久々の KOPW、 虎視眈々を狙っていきます、はい、来年以降も期待してます、はい、それからですね、IWGP ジュニアの、はい、タイトルマッチ、前哨戦を行われましてエル・デスペラード選手が、はい、左目の、ね、手術から復帰して、高橋選手と、はい、清美選手と前哨戦を行ったと、はい、矢野選手はいかがご覧になりました。いやなんか僕から見たらもうフルスロットに見えたんですけど、うんうん、まあ、本人たちは 120% で来いと、はいはい、ちょっと時間くれみたいな話もしてましたから、はい、まあ、これからさらに上がっていくってことを考えるとすごいタイトルマッチが待ってるんじゃないかなっていう気持ちがしてます、まあ、て私も。あと1試合の前哨戦と東京ドーム本番、そうですね、まあね、この2人はいざ戦えばシングルマッチを行えばどれもがね、連勝負になるのが約束されたライバル対決なので、はい、そのあたりも注目かなと思います、はい、そして、第4試合のですね、はい、ハウス・オブ・トーチャー、はい、イービル、ショー、ダリタ連組の試合に、はい、海野選手たちが、はい、海野選手のチームが、ま、敗れた後にですね、はい、ハウス・オブ・トーチャーにリンチに会っている海野選手をノアの清宮海斗選手が救出に訪れると、新展開でしたね。まあ、そうですね。だからまあ、ノアの方でどういう戦いがあるのか、はい、また新日本の方で、ね、どういう戦いがあるのかっていうのは非常に、はい、どういう組み合わせでどうなっていくのかって気になるところではありますよね。はい、まあ、試合後にですね、はい、海野選手は来年1月2日の、はい、有明大会で、
でハウスオブトーチャーとやるなら自分も呼んでくださいと、ノアの有明大会参戦を直訴しまして、はい、清宮選手はそのか分かりましたと、その代わり自分も東京ドーム呼んでくださいと、1.4 東京ドームの、ね、参戦を直訴したと。あ、そうなんですね、はい、あでもそこはもう展開が動いてるわけですね。そうですね、はい、なので、まあ、本当に海野選手と清宮選手、これ両団体を代表する、ね、はい、新世代スターが、そうですね、電撃合体という流れに、まあ、同じハウスオブトーチャーというね、はい、お物を排除するには、はいはい、光のオーラが、そうですね、2人の光で、はい、消し去ってほしいということですね、はい、なるほど、はい、ということでですね、はい、新日本プロレス2023年残すところですね、明日の後楽園大会ラスト一戦です、はい、12月22日後楽園大会が年内最終戦になりますけれども、はい、矢野選手見どころの方よろしくお願いします。まあ、やっぱねもうラストということで、うん、まあマスね、また私もマスクドホースで戦わなきゃいけないとい いうところもありますし、はい、あとまあ、ね、これがもう本当に最後のドームに向かってどういうモチベーションでみんなが向かっていくのかっていうのを見る最後の機会になりますから、はい、そこら辺をみんなのコンディションとかいろんなところを見て、はい、注目していただきたいと思いますね、はい、というわけで新日本プロレス、残すところあと1戦、12月22日後楽園大会もぜひお楽しみください。本日のゲスト矢野徹選手でした。ありがとうございました。ありがとうございます。